尾崎がこれを最後に引退ということになりましたね。そうですね、まあ、本当に、まあ、ずっと尾崎選手の試合を見てきて、あもうこれがいよいよ最後の試合なのかなと、まあ、入場とか見ても、ね、すごくこう気持ちの入る入場だったと思いますね、はい。2007年には K1 ワールドマックス日本トーナメント第3位、49戦してまいりました。34歳169センチ尾崎啓司対して25歳172センチの栗原啓介。ちょっと残念だったのは最軽量時点で 1.6 キログラムオーバーだったんですね。そうですね、なのでまあ今レフェリーに提示されたみたいに、まあ、減点2点からのスタートと、はい、まあ、グローブハンデですね、はい、栗原選手が10オンスで尾崎選手8オンスと、はい、いう形の試合で、はい、まあ、もうねリングに上がった以上は、はい、もう戦うしかないんでね、はい、そこはもう裸一貫、はいはい、その思い切りぶつかって試合を見せるだけだと思いますね。栗原選手はもう栗原にしても今キャリアの中で何とかしなければいけないという状況ですしね、はいはい、初の3連敗があります。栗原リングに上がったからにはという強さをここで見せなければいけません。対して尾崎啓司ローキックからテコンドーベースの尾崎、長い間戦い続けてきました。そのチームドラゴンの創世記、小入巻選手はご覧になっていましたよね、間近で。そうですね、僕が K1 で試合してた頃に、まあ、あの練習パートナーとしてすごく頑張ってくれましたよね、はいはい、もう今思い浸しようというところではないですか。それでもやはりリングに上がればというところが一つ事実としてありますからね。尾崎に期待することなんでしょう。そうですね、最後はあのローキックがすごくいいし、はい、あと回転系もいいので、うん、まあ、最後倒して、はい、最後ファイナル、決めてほしいですね。チームドラゴンらしい試合回り続けてという宣言ありましたよね。尾崎啓司は尾崎啓司らしくエンディングを迎えたいというこの一戦です。さて展開ですが、この間合い直後やっぱりローキック、いろいろな小入巻選手工夫した当て方がありますね。尾崎、そうですね、とても研究熱心で、はい、いろんな技を持っている選手ですね、はい、対する栗原は出だしいかがですか。あのプレッシャーかけて、まあ、パンチ狙ってると思うので、はい、うん、左のパンチは尾崎。中村さん、やっぱり栗原はその拳の強さということになりますか。はい、そうですね、やっぱりこう圧力ありますし一発があるんで、そこをどう当てるかだと思うんですけど、はい、まあ、尾崎選手の方があのいつも通りしっかりこう足から殺していって、まあ、他回転技だと思うんでね、はい、まずはローキックで削っていくっていう戦い方じゃないですか、はい、あのトーマス・アダマンド・ポーロスとの一戦などもこれ、はい、思い出されますね。そうですね、まあ、尾崎選手もすごくあの思い出深い試合に挙げてた試合ですよね、あれは、はい、ISKA の世界戦チャレンジを続けてきた尾崎啓司、そんな記憶も蘇る。しかし干渉に浸っている間はありません。栗原の強打、ボディ打ち抜くパンチがあります。栗原、そして左のリードも早い。やはり中村さん、何か栗原が狙っているように見えますね。当たった、右だ、尾崎倒れた、倒した栗原、大丈夫か。これダメージがちょっと心配です。セコンドの方を見張りました尾崎。ここで第1ラウンド終了。さあ第2ラウンドです。尾崎啓司ファイナルマッチ、赤いグローブです。青いグローブの栗原啓介、3連敗から抜け出さなければいけません。強力ローキック、そして何といっても右のパンチ、ダウンを一つ奪っています。さあ尾崎の方は変わらず第1ラウンドと同じようにローキックから試合を第2ラウンドスタートさせています。栗原が狙う左、やはりというパンチがありました栗原です。さて中村さんはここから先どうご覧になっているんですか。はい、そうですね、やっぱりあの尾崎選手のローキックで、まあ、どれだけ効かせれるかじゃないですかね、はい、ここからの回転技だったりこの顔面のパンチとかにつなげたいと思ってると思うんで、はい、これをまずしっかり当てていくことですね、まずは、はい、そしてやっぱりあのテコンドーベースの回転技ですね、はい、いつ繰り出してくるのか、はい、
まあ、やっぱりああいう栗原選手の一発があるんで、しっかりこう、まあ、弱らせてからじゃないですけど、はい、そういったところで出さないとちょっとこう危ないですよね。ちょっとこれはそこまで時間が必要かもしれませんね。右ロー、栗原の距離も強力です。すぐ立ち上がって、さらに右ロー、右はもう一撃。これでもローキックの打ち合いとなって、押してからさらに右ローです。栗原、クイリマキ選手、ローキックからパンチにつなげるという段階なんでしょうかね。栗原、そうですね、あのローがちょうど打ちやすい位置にいるんですよね、ケイジ選手が、はい、逆にケイジ選手も蹴りやすい位置にいるんですよね、はい、うん、もうこれそうなると共に打たれても多少食らってもというところなんですか。まあ、もしくはカットするかでしょうね、はい。まあ、大崎選手は蹴り合いだったら負けないっていうのもあるんじゃないですか、ローで。あるでしょうね、うん、はい。ここまで数々の蹴り合い制してまいりました。これ組みついては攻撃につながらない場合口頭注意です。栗原に対して顔面をちょっと気にしました。それでも強いアッパーからストレートフック、栗原のパンチ左で尾崎、さらに右ロー振り下ろし、ローキックのバリエーションでは明らかに尾崎刑事です。またステップと同時にさらにその先のローキックというのがあります。尾崎、これも蹴りを見てパンチからロー、うん、ロー効いてますね、ちょっとこう入間選手、栗原の体勢崩れてきましたかね、はい、下からの崩し、バックブロー、ここで一発回りました尾崎、うん、さらにローキックは連打。栗原ちょっと口を開いて、この表情にバックスピンキック、もう一発バックブロー、中村さん出ますね、回ります回ります、これぞ尾崎刑事、バックブローから左、セコンドアウトの声がかかっている。青コーナー、これ背を向けていた状態から栗原、中村さん、ダメージがいかほどかですよね、はい、そうですね、まあ、バックキックも結構入ってましたからね、はい、そしてもちろんローキックですよね、はい。尾崎刑事ファイナルマッチ、しかし第1ラウンドに栗原がダウンを奪っています。盛り返して第2ラウンドから最終3ラウンド目、尾崎刑事、とにかく小比類巻選手もう悔いを残さないように戦ってもらいたいですね。本当ですね、そうしたこと、うん、もう持ってるもの全て出して、はい、この3分しかありません。この12年間チームドラゴンとは、尾崎刑事とは、尾崎のクラッシュとは何だったのか、中村さん、すべてが見たいですね、はい、そうですね、やっぱりこう今のチームラボの選手たちっていうのは本当にもう上昇軍団という中でこう、はい、勝たなきゃいけないというプレッシャーをの中であの結果出してると思うんですけど、はい、尾崎選手はこうゼロから作ったっていう、その礎を作ったこう、はい、またその今とは違うね、こう大変さもあったと思うんでね、はい、そういったこう思いも全部込めて最後戦ってほしいですよね、うん、そのためにはという尾崎、もう満身創痍の中、パンチからローキック、左足、そこに右ストレートから、うん、さらにかかとを当て込んでいきます。組みつきに両者に口頭注意です。両者に口頭注意、足効いてますね、栗原さん。そうですよね、あの伊沢奈美人選手なども繰り出す、はい、かかとでの蹴りですね。まあでもあれ尾崎選手は最初にやってたんじゃないですか、はい、あのクラッシュでのかかと落としというか、はい、うん、このクラッシュでのオリジネーターとして尾崎、完全にローキックで崩しにかかって右、はい、栗原苦しくなったか、バックブロー、これも牽制となる。小比類巻選手、栗原がちょっと出られなくなりましたね。そうですね、ロー聞いて止まりましたよね、その出足、ブルファイト、自分はやっぱり荒々しく戦うのが似合っているんだというふうに栗原コメントがあったんですが、その前進を見せることが難しくなってきたの、尾崎最後の一戦、尾崎のローキック、その豊富さ、止めてかかとで、さらに膝で、いや中村さん、したたかですね。そうですね、またでもここから回転技いくんじゃないですか。いきそうですね、はい、最後まで回りますと、体の続く限り回り続けますという尾崎なんですが、ここはローブローです。でもだいぶ足へのダメージもこれあります。今タイムストップ、回復を待ちます。
何かこの最後の一戦、中村さんもう少し、はい、もう少しというふうに、そんな空気感もあります。尾崎コールがまたひときわ大きくなりました。さあ最後です、残り33秒から、やはりローキック、栗原もこれに応戦する。バックブロー今繰り出した、尾崎パンチ、高藤落としからバックブロー、栗原の拳、それでもバックスピンキック、中村さん栗原も出てきました ね、 そうですね、ラストマッチにふさわしい回転、2段構え3段構え、何度でも何度でも回る尾崎、尾崎圭司、ここにありとファイナルマッチで見せました。今笑顔がこぼれています。中村さんいかがでしたか。いや本当になんか尾崎選手のこう今までのこうキャリアを凝縮したような、はい、試合だったなと思いますね。運動技ももちろんなんですけど、ああいうこうローキックが強かったり、はい、攻撃の散らし方のとか、まあ、本当にこう尾崎選手の今までこう戦ってきた、なんかその全てを見たような気がしましたね。はい、全くですね。さあ判定が間もなく下されます。ダウンを一つ奪っている栗原、しかし減点2からのスタートです。1ポイント差、尾崎。やはり尾崎、最後の一戦は尾崎圭司、栗原圭介に判定勝利です。どうぞ尾崎圭司をよろしくお願いします。どうもありがとうございました。